こんにちは、斉藤直樹です。今日はリスナーさんの質問にお答えしていきます。20代、春白さんからの質問です。斉藤直樹先生、こんにちは。こんにちは。いつも非常に参考になる動画を本当にありがとうございます。絵を描く糧になっています。今回質問させていただきたいのは、気軽な、落書き的な絵が描けないことについてです。私は大人になってから絵を描くようになり、3年ほど絵を描いていますが、落書きのような気軽に短時間でサクッと描く絵が描けなくてずっと悩んでいます。何かこういう絵を描きたいと思って筆を取っても、少しの歪みや狂いが気になってしまって、修正を重ねてしまい、気づけば何時間とかかってしまいます。その時点で疲れ切ってしまい、楽しさよりもしんどさが勝った結果、絵として完成されずに終わってしまいます。これがファンアートなどを描くときにも起こっています。作品を見て感動を形にしようと筆を取っても、時間がかかりすぎて疲れてしまい、ファンアートとしての旬を逃すため、どうせ完成させても大して見てもらえないという諦めの感情も相まって、途中で描くのをやめてしまいます。これを何度か繰り返した結果、最近では何か心が動いた時に筆を取るのが億劫になってしまいました。もし描き始められたとしても、どこかの歪みに気づいた瞬間、これを修正して完成までに何日かかるのかな、などと思ってしまい手が止まってしまいます。振り返ってみれば、この3年で落書き的な絵を描けたことが一度もない状態です。何日も時間をかけた丁寧な絵ならば、最後まで完成させられています。ただ、その場合最初から覚悟を決めて、消耗する体力も考えて間隔を空け、一枚一枚腰を据えて取り掛からなければならないため、あまり数が描けません。もう少し気軽にたくさんの絵を描いて、絵を描くことを楽しみたいんですが、どうすればいいでしょうか？何かアドバイスをいただけると幸いです。どうぞよろしくお願いします。とのことです。春白さん、ご質問ありがとうございます。いやー、これはですね、よくある失敗例の一つで、僕はこれを MP 使いすぎ問題って呼んでいます。MP？ 何のことって思うかもしれませんが、大丈夫。ちゃんとわかりやすく説明しますね。これが原因でね、潰れていっちゃう絵描きの人、結構多いと僕は思っています。一枚にね、時間と精神を使いすぎてしまうと、絵描きはダメになりがちなんですね。いや、もちろんね、時間をかけても全然いい場合っていうのもあるんですよ。ちゃんとその先のご褒美が設定されている場合とか、あとは描く時間そのものが自分にとってご褒美の場合とかね、そういう例外はあるんですが、基本的にはそこまで多くの時間と精神を一枚のイラストにつぎ込むのは、特にこのようなお悩みを持っている方の場合には禁物です。描ける時間って言ってもね、人それぞれなので、何時間が適切っていうのは一概には言えないんですが、具体的にはそうですね、こういう場合には最大1枚につき6時間程度、もしそれ以上かかっている場合には、それ以上は描けない方がいいと僕は思います。ただですね、僕こういうこと言ってますけど、この方の気持ちめちゃくちゃよくわかります。なぜなら僕自身もこういう状態によくなっていたから。いや、もっと言うと、今でも僕もほっといたらこうなることありますね。なぜかっていうと、これ当たり前なんですが、絵ってこだわりが増えれば増えるほど時間がかかるものだからです。デッサンをきちんと整えよう。色がしっくりくるまで整理しよう。構図をしっかり練ろう。良い絵を描けるように案をたくさん出そう。良い絵を描くための努力ってあげればキリがなくて、それを全部しっかりやろうと思ったら時間がいくらあっても足りません。もちろんね、そういった努力って全部無駄にはなりませんし、上達には確かに全て必要なことではあるんですが、その反面全てを毎回やろうとしてしまうと、マジックポイント MP を使いすぎてしまうんです。MP っていうのはね、これ RPG のゲームに例えると分かりやすいので言ってるんですが、絵の描き始め初心者の状態って MP をそんなに使わずにも絵って描けるんですよ。なぜかっていうと、意識すること自体がそんなにないから、描きたいものを描きたいように描くっていうのは MP をそこまで消費しません。ただですね、意識することが増えれば増えるほど MP って多く消費するようになっていくんですね。構図を意識するプラス1、色を意識するプラス1、デッサンを意識するプラス1みたいに。で、それを続けていくとどうなるかっていうと、最初絵を描くのに消費する MP が3だったのに、いつの間にか MP10 ぐらい消費しないと絵が描けないみたいな状態になっちゃうことがあるんですよ。自分が今持っている MP の限界値が10だとしたら、これだともう1回絵を描くだけでもう全部使い切っちゃうじゃないですか。だからうまい絵は確かに描けるようになったんだけど、でももう1枚描くのに疲れ切ってしまって、ついついね、もう絵描くの嫌だなってなっちゃう。これはね、仕方ないことだと思います。じゃあどうすればいいのかっていうと、一つはね、自分の限界 MP を引き上げることっていうのがあるんですが、ちょっとこれはね、いきなりはできないので、
で、今回は置いておきます。今回おすすめしたいのは、消費 MP を減らすっていうやり方。だって消費 MP が10だから書くの辛いわけじゃないですか。だから単純に消費 MP が5ぐらい減らすことができれば、前のように楽しくお絵描きできそうですよね。じゃあそのためにはどうすればいいのかっていうと、ワンドロがおすすめです。ワンドロ、つまりワンタイムドローイング。もう無理やり1時間で1枚描き切るっていう、そういう風に時間を設定して絵を描き切ってしまうんです。ワンドロをするメリット。3つあります。1、ラフを整えられない。2、清書できない。3、修正できないです。できない尽くしじゃん。それってメリットなの？どう考えてもデメリットじゃね？って思うかもしれませんが、いえ、そんなことはありません。ラフ、清書、そして修正は、絵の中でも特に MP 消費が激しいです。これがね、意識に上らなくなるだけでも、相当な MP 消費が抑えられます。ただね、これを言われて、春代さんは不安になったと思います。そりゃそうだけど、でもそうしたらただ単に下手になるだけじゃないの？ MP を消費しない分、デッサンも構図も全部ダメになっちゃうんじゃって。はい。もちろんですね、今までしっかり時間を使って書いていたように、完全に完璧な形でそれらを整えることは難しくなります。でもね、ここで大事なのは、今まで有意識でそれらをやっていたけど、無意識にできるようになっていることもあるってことです。春代さんはですね、今までずっと体力と精神力が尽きてしまって、疲れ切ってしまうほど、デッサンや歪みや狂いを修正しまくってきたわけじゃないですか。それを続けているとですね、知らず知らずのうちに目が鍛えられているはずなので、もちろんね、プロから見たら細かいデッサンの狂いや歪みは気になるんですが、少なくとも普通の人から見たら、これどこがおかしいの？って違和感を感じないレベルまでには到達できている可能性があるんですよ。なので、今まで使っていたほどの MP を消費しなくても、全然いい絵が描けちゃう。そういう可能性って少なくありません。絵をね、練習して身につけた能力って、実はそれまでと同じ MP のコストを支払わなくても、同じような効果を発揮できちゃう場合があります。結構頑張って、有意識で意識的にできるようになったら、これってもしかしたら無意識でできないかなってチャレンジしてみる機会にしては、ワンドロってめちゃくちゃいいんですよ。自分に期待して、ぜひね、ワンドロチャレンジしてみてください。あとですね、これは言うの迷ったんですけど、ワンドロのもう一つのいいところ、それは、言い訳できるってことです。いやだって、1時間しか描けていないわけですから、当然そんな複雑な絵、そもそも描けるわけないじゃないですか。やってみるとわかりますが、ワンドロってね、下書きすらまともにする時間がありません。だって下書きを納得するまでやっていたら、1時間なんてすぐに吹っ飛んでしまいますから。なのでそもそもが落書きにならざるを得ない。それがワンドロです。そうなんです。しっかり描こう。みんなに受ける絵を描かなきゃ。そう思って高くなりすぎてしまったハードルを、ワンドロをすることによって無理やり下げてしまうことができるんです。そうやって MP 消費量を抑えて、時間を区切って落書きすることで、絵を描くってこんなに楽しかったんだってね、改めて気づくことができると思います。で、そうやって楽しんで描いたイラストの中で、これはちょっと仕上げてみようかなっていう絵が生まれたとしたら、そこで初めて本腰を入れて、その絵を MP がっつり使って本腰を入れて仕上げていけばいいじゃないですか。絵を描くのにハードルが高くなって疲れてしまう。そんな時にはぜひ今日言ったこと参考にしてみてくださいね。2つ目の質問です。10代白夜さんからの質問です。さいとうなおきさん、こんにちは。毎日動画を見て参考にさせていただいております。私が液タブを買って本格的に絵を描き始めたのは2年前からです。まだまだ人様にも自分自身でも満足がいかないような絵です。私はイラストとか全然関係のない大学に進学しています。だから学校の勉強などでイラストに割く時間がありません。でもイラストを描くのは好きで、こういうのが描きたいというアイデアや構図は無限に湧いてきます。でも完成したものを見ると、自分がイメージしたものとは全然違う仕上がりになり、自分にがっかりしてしまいます。完成に行く前でもラフで思った通りに描けずに、色塗りに入る頃には力尽きてしまいます。私はそもそもイラストなどの専門学校にも通っていないし、誰かに絵を習っているわけでも美術部だったわけでもありません。でも絵を描くのは好きです。ずっと描き続けていたいと思っています。イラストレーターになりたい気持ちがないわけではありません。でも今の実力、そして学費を親に出してもらっている身で、そんな
こと、口が裂けても言えません。ですが本業の勉強とイラストの勉強、どちらも中途半端になってしまっているのが現状です。でももし自分で満足ができる絵が描けたなら、その道に進む勇気を持てると思っています。私は画力も色使いも背景も人より優れているとは思いませんが、もしイメージ通りにイラストが描けたら、今よりもう少しだけ自分の絵に自信が持てるのではないかと思っています。私は今イラストレーターになりたいと思っていない、趣味でイラストを描いている人間ですが、時間がない人でも自分が描きたいものをイメージ通りの絵に仕上げる方法が知りたいです。長文でしかも拙い文章ですいません。たくさんの質問の中から私の悩みを拾ってくださりありがとうございます。とのことです。はい、白夜さん、ご質問ありがとうございます。確かにね、本業が他にあって趣味で絵を描きたい場合、そもそも満足いく絵が描けないし、絵の勉強に費やすための時間も少ない。そういうことってすごくあると思います。わかります。一見ですね、さっきの質問と似ているように思いますが、そもそも実力が足りていないし、描ける時間も少ないって自分で自覚している場合、無理にそこでワンドロしてもですね、そこまで得るものは少ないかもしれません。なのでこういった場合、僕がお伝えしたい解決方法は、縛りプレイをすることです。別にね、変な意味で言ってるわけじゃないんですよ。誤解しないでくださいね。ですね、絵を描く場合において、選択肢がたくさんあって、ツールももう自由に使えて、どこまでも完成度を高められる状況って、これね、いいことばかりではないんですよ。逆に色々できすぎちゃって、絵作りに迷ってしまって、完成までたどり着けないことって非常に多いです。これはですね、僕が20歳の時だったんですが、その頃ですね、お絵描き掲示板というのが流行っていました。お絵描き掲示板ってね、今も似たようなのはあるんですが、今よりももっともっと機能が限定されていてですね、取り消しもできなければ、使えるブラシもかなり限定的なものばかりだったんです。もうズームアップもズームアウトもできずに、もう最初の頃はね、レイヤーすらなかったと思います。いや、別にですね、フォトショップとか、ペインターとか、高性能のお絵描きソフトは一方ではあるんですよ。その傍らで、お絵描き掲示板に僕は熱中していたんです。なぜかっていうと、今まさに白夜さんが望んで欲している部分、自分が描きたいものをイメージ通りに作り上げるという部分だけに集中することができるツールだったからです。お絵描き掲示板って機能が限定されているので、そもそもそこまでね、完成度を高められるようにはできていません。中にはいるんですよ。そういう縛りプレイの中でこそ、信じられないようなパフォーマンスを発揮してやるぞってね、頑張ってすごく完成度を出してくる人。そういう人は例外的にいるんですが、そういう特殊な人を除けばですね、お絵描き掲示板でできることって、絵作りそのものだけなんですよね。僕はそういう環境で、まさに絵作りだけに集中する期間があったので、自分が描きたいものをイメージ通りに絵にする能力がかなり高まったなって思うところがあります。今もですね、当時のお絵描き掲示板のようなところはあるので、そういうところで絵を描いてもいいですし、僕が白夜さんに一つ提案したいのは、対策は書かずに限定的な条件を自分で勝手に設けてみることです。例えばそうですね、色はつけずにモノクロだけで絵を描くとか、そもそも線画だけで絵を描いてみようとか、色をつけるにしても1枚につき1色だけで成立させてみようとか、あとはもう最初に正方形の枠を描いちゃって、その枠の中に絶対に収まる絵にするとか、あとはキャラクターの目元だけの絵を何枚も描くとか、そういう限定の仕方です。なぜそうやって条件を絞ることが重要なのかというと、今から自分が登る山を小さくして、成功体験と反省点を細かく摂取していく目的があります。自分が思う通りの絵作りができるようになるには、絵を描くのが楽しいと思える成功体験をたくさん摂取すること、そして次はもっとこうしようとチャレンジするための反省点を同じぐらいたくさん得られることが重要です。そのためにはですね、時間をかけて対策を作り上げていては、山を一つ登りきる頃にはもう疲れ切ってしまうんですね。それを防ぐために条件を限定して、小さい絵をたくさん描くこと、低い山をたくさん登る方が思うような絵作りをできる能力は高まっていきます。まずは対策を描こうとせずに、できるだけ限定的な条件をつけた縛りの中で小さな絵をたくさん描いてみてください。それがですね、時間がない中で思い通りの絵を描こうとする白夜さんのような方には合っている絵作りの方法だと僕は思います。諦めないで応援しています。
最後にお知らせです。僕の9番目の書籍、イラスト仕上げプロ技事典が発売中です。よくある絵のお悩みの中に、絵の見栄えってどうやったらアップできるのっていうのがありますが、それには何と言っても仕上げが大事。最終的な絵の仕上げで、どれだけ違和感をなくしたり、加工や演出を加えて、理想的でかっこいい着地を決められるのか、そこに絵の完成度はかかってきます。だってどれだけかっこいい技を次々決めても、最後の着地でずっこけたらそれで台無しでしょ。この本はそんな大事な着地技を顔、全身、目線、奥行き、立体感、背景、エフェクト、色彩、光と影の仕上げと仕上げのテクニックだけをより優りまくって全7章で分かりやすく解説しています。有用なテクニックだけを120個以上ドドンと紹介した大盤振る舞いの本になっております。絵を描いてみたんだけどなんか足りないなって思うことってありませんか？そんな時はこの本をパッと開いて、この仕上げのテクニック使ってみようって思ったら即試せるっていうまさに速攻テクニック集です。ぜひ気になる方はチェックしてみてくださいね。概要欄に URL を載せておきます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。